今回はこの新しい焚き火台を使いたいと思います。まだピカピカですはい、完成早いです。さて、これで今日は焚き火したいと思います。ここはですね、海沿いのキャンプ場なんですが、ちょうど今ね夕日が沈んでいきました。いやー綺麗だなね。あれは桜島ですね。まだ灰もバンバンね降らしますからねあーこの波の音もいいね。すんごい癒される。こんな感じのとこですね。他のキャンパーの方もいらっしゃいます。今日はねあまり風もなくてすごくね気持ちいい。じゃあまた戻ってダラダラするとしますかな。はい、ですね、この焚き火台のいいところが、何でもかんでもさ、こうボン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 薪をねこのまま乗せれる。こんな太いのでもボーンって。他のやつだとやっぱ横があったら長いのが乗せれないんですよ。このサイズ内に切って入れないといけないし、あとね手入れが楽なんです。すごくなんか丸い形の焚き火台とか角張ってるやつとかだと、その上でさ肉とか魚を焼くと油がね落ちちゃうんです。こうパーって。でそこにすすとかさこの灰とかがこびりついて、まだねちょっと匂いがしたりとか、洗うのが結構しんどかったりするんです。その丸かったりするとすんごいこうたわしとかが届きづらいから。でもこれはもうまっすぐなってるっていうかさ、もうこの状態だからもうさーっともう流してもう拭いて、でもそれで OK なんですだからね今まであんまり炭火とかそこまでしなかったんですけど、これだったらねいろいろ直接さ焚き火の上で肉とか焼いてもさ油が落ちても手入れがしやすいからいいかなと思って、だからそういうのにも使っていこうかなと思います。はい、それではねちょっと火がつくかな。ちょっとね薪がまだ太いかな。無理だ。もうちょっと細かくね薪をしたいと思います。
今日使うのはこちら、ファイヤースターター。この棒とね、これ別々だったんですけど、この、ロープでくっつけちゃいました。これでほらガッとできるかなやってみましょう。よし。